の騎兵隊撃破水のアームまであと少しだよ前方に新たな騎兵隊出現後ろからも現れたわ囲まれたか敵も。 水のアームを明け渡すわけにはいかないということだどうする、ユリス悔しいがこれだけの数の相手では突破はできないこのままじゃ水のアームが打ち上げられてしまうわどうしたの戦士さん 何だ、この音はみんなセロあ、何が起こったの砲撃だ砲弾が騎兵たちに命中したのだ。 砲弾が飛んできた方角は南プレセペの港そして海がある方角だ建物の上に上がって確認しよう南の方角確かに海が見える海の上に船団がいるわリジあれはキャンシードの海岸 あっあの穂の紋章もしかして <laughs> 挨拶代わりの一撃がどうやら聞いたようだなユリみんな待たせたな。 洋騎士団にはこのジャスパー様がいねえとやっぱり花が足りねえだろ本に描かれたあのチェミニの紋章ユリあれはああ間違いないジャスパーだジャスパーが来たんだ 攻撃を続けながら上陸準備プレセペへ殴り込むぞやっと追いついたわねまあ,あかなりの大航海だったがついにキャンシードまでたどり着いたなえー、ダンカンのおっさんには船を揃えてもらって大感謝だぜ 船はともかく船乗りたちが集まったのはジャスパーお前の名前がでかかったからさお前と共に戦いたいという連中が行く先々の港で押し寄せてきたからなハハハ人気者はつらいねそれにしてもおかしらん。 山賊だったあたしらが海賊なんて変わり身が早すぎやしないかい何言ってんだアベイユ自由こそが俺たちカオスの本領だろ誰にも邪魔されず大海原を行く世界の海を舞台に暴れ回るこれが俺の新しい生きる道だ まったく人騒がけな生き方だねまあたしらジャスパー一家はどこまでもお頭についてくよよしこのまま艦砲射撃を続けろ船団の指揮はダンカンのおっさん頼んだああ心得たライナアベイキリオンアンナの姉さん そして戦闘員は俺に続くプレセペに上陸して騎士団のみんなと合流するんだやったージャスパーたちの攻撃のおかげで騎兵隊の陣が乱れたぞはいわかりました さんたらずいぶん声を出すようになったじゃない行くぞ水のアームを奪還しアームの中のロッキンガムを救出するんだ とっておき行きますよ日陰のせい貫く スタート、うん、光の力を逃げることがをがってますか、うん あの法制は何ですかは所属不明の船団が我が領海内に侵入してきた模様です船団によるプレセトへの艦砲射撃に加え戦闘部隊が上陸し乱戦状態となっておりますちっ軍を武装解除し海軍を海上から引き上げさせたのは裏目に出たか 計算算にも誤算が生じるることはある最後の回が正しければそれでいいのだ水のアームの打ち上げまでの残り時間はいいですでに30分を切っておいたもう間もなくかいいでしょうケイブさえ復活してしまえば人間どもの部隊などアリの群れに等しい。 クロムウォール予定どおり私は宇宙戦艦アーバロンに向かい水のアームの連結を待ちますあなたはそれまで敵勢を食い止めなさい承知いたしましたマチルダあなたは私の機動親衛隊を 急ぎ呼び戻しなさい隊が整い次第あなたも隊と共にアバロンへ移動するようには<っ>それでは対抗陛下しばしのお別れですその玉座でダークファルスケイブの復活をご覧になってくださいませ アバヌへ急がねばお待ちください議長少々この私にお時間をいただけますか